はい、どうも、いつも沖縄デリシャスを見ていただいて、はい、噛んじゃった。はい、じゃあもう一回。沖縄デリシャスのちっちゃい方のカズです。黒田です。はい、これ、これで火が入ってるね。いつも見てもらってありがとうございます。ありがとうございます。おかげさまでね、50本超えて、はい、50回できました。52本まで今4月、去年の4月から始めて、1年ちょっと、まあ現在8月です。ちょっと沖縄県だと今ね、またあの緊急事態宣言、県の緊急事態宣言がまた15日からも延長になるっていう話なんで、はい、またちょっとしばらく普通に店内で食べるようなとかね、撮影がちょっと、ね、撮れないかな、難しいかなっていうところで、しばらくアップできないかもしれない。3密になってないですか。近いわ。密室こうしたら寄れるんですよね。そっか、こうしたら密室ではない、ね、密室ではない、開放的なんですよ。ぐらい前、もともとねパーティーにやってたから、20年ぐらい前、そうそうなりますかね。30年、ね、30年は経ってないか、20年ぐらいかな、経ってないですね。でも長いですね。あ、でもこうやってね、二人がこうやって一緒に番組撮るとは思わなかったですけど、でも何かの縁で沖縄でっていうところがあるので、波なくなっちゃってる。まあちょこっとできて、お昼頃。昨日まではね、ちょこちょこあったんですけど、まあ夜でもできる。はい、これが僕の大好きなイカの、アキライカでーす。問題のやつじゃん。もう問題のイカだ。ちょっと僕はインサイド乗れるけどな。ね、乗ろうと思ったね。あ、でも今日はちょっと番組を。何も食べてないですけど、こんな動画もまさみつつです。まあ、今撮影本当行けないから、ね、行きたいとこがいっぱいあるんだけど、仙台行きたいですね。仙台もう最初はね、もともと仙台屋さんとか、あと1本目とか、まあ、ちょっと沖縄のものが食べ物が好きで、いろいろいろんなとこいつも行ってたから、せっかくだから撮ろうかなって始めたんですけど、ということで、まあ、沖縄デリシャスこのままのんびり自分らのペースでやっていくので、チャンネル登録よろしくお願いします。来た来た来た、デリシャスよろしく、はい、見てないはい、これからも沖縄デリシャスよろしくお願いします。お疲れ様でした。ちょうどいいですか、何かあれはありますか。キープスビーチクリーン、バイバイ。